ってます。中学2年生14歳の綾乃です。中学1年生12歳のルリンです。私たちエンジェルナンバーです。よろしくお願いします。はい、ということでそろそろ夏も近づいてきたと思うんですけど、皆さん何かしたいことありますか？バーベキューって聞こえてきましたよ、私今。バーベキュー聞こえてきましたよ。聞こえてきました。あー、いいね。ルリーは何か聞こえましたか？ルリーは、いろいろって聞こえました。いろいろって聞こえました。正解ですね、それが。あ、いやね。あやも、二人とも何かしたいことあるんですけど、あや、まず何ですか？あやは、花火を見に行きたいです。あー。夏といえば、ってね、花火があるので、花火に行きたいな。友達とですか？はい。思います。いいですね。ルリーはどっか行きたいとかありますか？どっか行きたいとこはやっぱお祭りがまだちょっと物足りないかな。物足りなかったんだ。そう、まあやっぱ1、2個よりも、じゃあ10個ぐらい行きたいじゃん。10個ぐらいね、行けたら行くしかない。そう。あとはちょっと2学期に向けての勉強をしようかなって思います。さすが中学生偉いですよね。偉いですよね、やっぱそうですよね。はい、あもね、勉強するよね。まあ、ぼちぼちと。まあ、ぼちぼちと。楽しみだから。もう中学2年生頑張んないといけないので。どうだよ。夏休みね。頑張りたいなって。はい。思います。皆さんもぜひ交流会の時とかに、そのなんか、夏休みじゃないですね。夏休みで、夏にしたいこととか、どっか出かけたいとことかあったら、ぜひ教えてください。はい。そして、ラスト2曲、あ、ラスト2曲ね。間違えちゃった。ちょっと、ワンモアタイム。ラスト1曲となってしまいました。もうプロだね。慣れて。ありがとうございます。はい。それでは、最後の曲は、天使のステップで終わりたいと思います。では、最後の曲、聴いてください。光に導かれた自分って
上、エンジェルナンバーでした。ありがとうございました。